もう一つチェルシー、はい、名前がおっぱいかなんかそんな名前やった気がするんですけど、みんな亡くなるってなったら騒ぐねん。お母さんの乳を吸うてる感覚と一緒なんです、赤ちゃんは、うん、それだともう入れてるあれももうお母さんのおっぱいみたいにしとけへんちゃうそう。はい、男3匹の美学でございます、はい、ということで、はいはい、先生ご存知でしょうか、うん、今年の3月でですね、はい、あのアメちゃんチェルシーが、チェルシーがね、発売中止になるということで、売れなくなったんかな。なんかね、このいろんなこの今の時代、うん、時代というかやっぱりこの、うん、やっぱ先生おっしゃったように売れ行きでしょうね、この辺を鑑みて中止になったということで、はいはい、うん、僕はね残念なんですよ。というのは、いやチェルシー一回も食べたことないんですけど食べたことないんですよ本当に。ああいうのはあんまり好きじゃないんで食べたことないんですけど、だからどうでもいいったらどうでもいいんだけど、はい、あのチェルシーの歌が好きなんですよ。あ、もう一つそうそうチェルシーですか。ほら、はい、チェルシーってやつ、はい、もう一つチェルシーってやったでしょ、はいはい、あれあのシモンズという、はい、あの女性の二人組が歌ったんですよ、はい、これがもうすごい好きで、はいはい、それがその商品がなくなるんだなと思うとちょっと感慨深いです。確かにね、うん、まあ、あんまり今 CM やってるか分かりませんけれども、はい、まあ、間違いないのは今後その CM、まあ、流れないですからね。そうそう、歌は聞けないですよ、うん、はい、そうなんですね。まあ、え、好きやったんですかジェルシーは。ジェルシー、ごめんなさい、僕もあんまりいや、だからね、みんななくなるってなったら騒ぐねいつもそうや、どっかの劇場が閉じるってなったらさ、みんな集まってたら閉じんといて、そうやって行ったれよ、日頃から。ほんなら閉じないからなんでそれ、どっかのレストランが潰れるんだったらみんな殺到してさ、並んでさ、それ前々からやってたらさ、潰れへんやん。余計立ち悪いのが、ちょっと、うん、なんかね、だったら反対運動みたいな、はい、もっと続けろみたいな、なんかプレッシャーかけるよね、プレッシャー、その人らの都合があるのにね、もうお金続かへんねん、貯金切り崩してもあかんねんって言ってるのに、やれ、続けろ、われわれの夢を壊すなみたいなね。その夢をなんか紡ぎたいんやったら自分らも何とかしたれよ。君たちがお金をね、ちょっとクラファンでも何なり助けであればいいじゃないって。今だからね、クラファンとかがあるからね、はい、やっぱりその状況ができつつあるからまだいいんですよ、はい、昔そのことクラファンも何もなかったから確かに、はい、言いっぱなしですよ。文句言うだけ、うん、楽しみを奪うなみたいな、奪うなと、うん、楽しんでないくせにね、ないくせに、そうないんですよ。だからもうなんかね、はい、去りゆく時は、はい、やっぱり名残惜しなんですよ人間。あ、何でもそうです、勝手なもので、勝手なもんですよでもね、そのまあ、すみません、あの、うん、チェルシーを楽しんでるの僕がね、はい、こうやって言うのもお方違いなんですけど、うん、とはいえ僕はやっぱチェルシーはさすがに食べたことがあるので、うん、やっぱりそうは言うてもなくなるのは寂しいんですよね、うん、はいはい、でね、チェルシーってあのヨーグルト味とね、バター味があるんですよ、うんうん、でこれがね、やっぱり僕はねヨーグルトの方が好きやったんですよね、はい、バターはねちょっと、当時子供の時はやっぱりちょっと、うん、嫌な味って言ったら、嫌な味ないや、脂臭いってやつか、まあ、怒られますけどどちらかっていうとヨーグルトの方がやっぱ僕は好きで、ヨーグルトの時はね、わりかしこう楽しましてもらってたんですよ、うん、なるほど。で大人になってからね、やっぱりこう、うん、なかなかアメちゃんを買うという習慣もなくなりまして、チェルシーからは離れていきました、はい、でやっぱりこういうニュースを聞くとね、寂しいなと思って、うん、はい、そこでいろいろ僕思い出したんです。昔あんなお菓子やったな、こんなお菓子やったなって、うん、僕昔好きやったのがね、うん、アイスクリームで、うん、こんなねバケツみたいなね、はいはいはい、こんなに入ってて、うん、でここに棒がいっぱい突き刺さったんですよ、うん、で引っこ抜いたらこの細い目のこのクリームがこうあって、うん、こうパクパク食べれる。わりかしその小さな自分、子供にはね、このアイスってちょっと子供には多かったりするじゃないですか、うん、はいはい、それちょうどいいと、それがちょうどいいんですよ。だからいろんな味食べれますよね、それ、うん、ちっちゃいから1個が、はい、だからこれがなんて名前か忘れましたけれども、うん、それが好きやったんですよ、うん、それはだからこれはだから許してくださいね、うん、覚えてる子供の時ですから。で、うん、これをね大人になったら、食べたい食べたいと思ってて、待ってたら、はい、で自分のお金を稼げるようになったらこれもないと、なくなってるんですよ、うんうんうん、これはいいですよね。いや、いいですかどうかわからんけど、いいんちゃいます。いいでしょ、だって悪くはないけどいや、で僕いいというのはどうでもいいんですどうで、うん、だからさっきの、うん、論理で言うと、うん、楽しんでもないやつが、楽しんでたと、そうです、いうことですね、はい、子供の時は、はいはいはい、親のお金で楽しんでました。でも自分のお金で楽しもうと思った時には、うんうん、時にはもうなくなってた。これいいでしょ、はいはい、いや、もちろんいいと思うんですよもちろん、いや、何も悪くないです悪くないで、何も悪くないけど、はい、こんなにいっぱい棒が刺さったというか、細いキャンディーがいっぱい詰まってるということなんですか、はい、詰まってるんです。
詰まってるんです僕。それは封入りじゃなくって、袋入りじゃなくって、もう生で、封にはちゃんと入ってました。入ってて、それが固まってこう、はい、そうですそうです、ワンセットで売ってるということですか。いろんな味の、いろんな味が、うん、クリームいろんなね、あまあソーダのクリーム、それは今ありますよ、はい、えそれでしょ、今箱入りやけど同じのありますよ、はい、箱の中に細いやつが、はい、袋に入って、はい、いろんな味のキャンディーがいっぱい詰まったやつ。あの形で言ったら、うん、あのそうそう、キュウリスティックですよ。こんな細いやつ、はい、えあるんですか。ありますかかってますよ、時より。本当ですか。はい、いやこんな箱入りで、あのだからそうやな、はい、あのスーパーとか行って、はい、冷凍のとこ行ったら売ってますよ、はい、えな僕 あかんやん。そうそう、いや丸い粉に入ってないけど多分はこんなやと思いますわ。本当ですか。はい、この箱にね入って、はい、なんか10本入りかなんか知らないけど、はい、売ってます売ってます。でこんな早う問題解決したらもう動画ここで終わって確かにね、ちょうどいい、はい、あそうですね、子供には大人は2本ぐらい食べたいんやけど、はい、子供にはちょうどいいぐらいのやつですわ、はい、でも大人の2本もしんどくないでしょ。しんどくない。ちっちゃいから。あ、そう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 、はい、うん、そう、本当に あるんですか。いろんな味がありますよ。いろんな味が何種類かね、6種類か7種類か知らないけど、はい、あ、なんか楽しいやつですよね。そうそう、今日これ食べようなんて。だからね、はい、アイスキャンディーとかアイスクリーム好きな人はね、うん、スーパーに行くといいんですよ。あ、お菓子屋より。スーパーにはね、はい、ほら、あの小豆バーとかの箱入りとか、はい、うんうん、箱入りのやつはちょっと安いんですよ、あの1本ずつ買うよりか。確かにありますね、あの、うん、スーパーにしか売ってない雪見大福とかとかあるんですよ。あのちっちゃくていっぱい入ってるやつとか。そうそう、はい、あります。うん、だからスーパーで例えば、はい、パムやったかな、なんかあるやんか、こうチョコレートのちょっとゴージャスめなやつですよね。そうそうそう、はい、ああいうのも、はい、あの固めて売ってるんですよ、何本か。で特徴は、はい、1本あたり安いんやけど、はい、でも1本あたり売ってるやつに比べるとジャケットというか包み紙がちょっと質素やね、はい印刷もしてない感じやん。まああの側が言ったらその外の段ボールっていうか、あの厚紙やから側やから中はそんな、中はそんなやん、はい、うん、だからありますはい、まあまあでもね、はい、それ分かるんですよ。分かります。僕らもう、はい、今もね時たま売ってるんだけど、はい、こんなね、はい、これはまあこういうカップでしょ、はい、これが、はい、これがこの紙じゃなくって、はい、もっとちょっとねプラスチックみたいな、プラスチックみたいなやつで、はい、メロンの形してるやつとかねあって、で蓋開けると中にメロンキャンディー、はい、あ、なんかシャーベットみたいなやつ、シャーベット入ってて、はい、それを食べるんです。はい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 、それが好きやったんですよ。で、はい、果物の形でみかんとかいろいろあったんですよ、はい、であれもガキの頃食べたけどなと思ったら、今もやっぱり時折売ってるわ、はい、あ、それはありますか、うん、今でも、今でもある。うんうん、あとあれ先生ご存知ですか、これ駄菓子なんですけどね、名前がおっぱいかなんかそんな名前やった気がするんですけど、卵の形してて、よう食べた、よう食べた、あ、ご存知、もう分かります。よう食べた。風船に入ってて、で先が乳首みたいな。そうそう、乳首じゃないけど乳首でなってるよねチューチュー吸うやつね、チューチュー吸うやつ、うん、あれ今回は、ね、テーマ全く関係ないですけど、あれ、うん、最後どうなります先生の場合は。チューってなって、はい、あの空になりますよ。あ、うん、僕いまだにあれたまに懐かしくて買うんですけど、うん、あれって最後すごい勢いがやっぱり、うん、風船の圧力で来るじゃないですか。うん、ってなりますよね。あれ僕絶対ね、こう、うん、こうピュッとこう口に、うん、顔に白いのがピュッとこうなる。アカンシャっぽくなるんですか。そうなんや。あれがね、なんかね、うん、昔からうまいこと食べれないなっていうこと。あ、そう。味は美味しいです、ね。美味しい美味しい。大好きやった。はい、あれはね、はい、あのね。卵アイスとか言うんですよ。あれそんなそちゃんとした卵の形になってるんで、はいはい、うん、で先がちょっとコンドームみたいになってるけど、ピュッと切ってね、ピュッピュッてやるんだけど、確かに、うん、全然怒られますよ、本当にそんな形なんだけど、はい、なってて、はい、あれは僕好きですよ。で初めは硬いからなかなか出てこないから躊躇するんやけど、はい、その日溶けてきて、はい、割と出やすくなって、あ、中盤からはこう食べやすくなるんです。中盤からはちょっと勢い早くなってきますよね。ジューッともうほっといても向こうから向こうからって向こうからクルクみたいな。はいはい、お前を向かってもあれはよう買いました。本当によう買いました。でもね、やっぱお菓子とか、うん、今の今でいうスイーツですか、あれってね、はい、結構ね工夫されてるんですよ、うんうん、今のお話で思い出したのが、はい、マクドナルドの、はい、あのマックシェイク。マックシェイク先生、あれ飲まれたことありますか。ありますシェイク、はい、飲みにくくないですか。飲みにくい。なんでこんな出てけへんねん。ああ、俺も思います思います。あれってわざとそうしてるらしいんです。あ、そう、なんで。なんでか言うと、うん、あれって最初グーッと口のこの吸引力で吸い込んだらちょっとずつ出てくるじゃないですか、うん、あれお母さんの乳を吸うてる感覚と一緒なんです、うん、赤ちゃんが。あ、そうなの。
や本当ですよ。で乳を吸うてる感覚の時のこの味わいが一番美味しいらしいんですよ。ああ人として、はい、だから乳を吸うてる感覚なんですよマックシェイクっていうのは、うんうん、それを再現してるあの硬さにわざとしてるらしいですよ、うん、それだともう入れてるあれももうお母さんのおっぱいみたいにしとけへんちゃいますのそこまでやるんやったらマクドナルドなんで、ね、いやすごいこだわるんやったらねお母さんにしたらそれすいやだってねえいやそういうこだわりがあるんやあるらしいんですよ、うん、だからねこういうね僕らが何気なく食べてるねお菓子、うん、まあ今もないお菓子なんかでも、うん、結構ね、うん、いろんな工夫があるんだなそりゃそうですよ、ね、そりゃそうもうだから何にしても、はい、あのほら袋麺でもカップ麺でもそうやけど、はい、新しいのがどんどん出てくるでしょ、はい、で定番で残っていくやつもあるじゃないですか、はい、だから定番商品持ってるとこ強いんだけど、うんはい、定番商品持ってるとこでもそれだけじゃないんですよ、うん、いろいろ作っていくんですよ確かにでそれはもう手を替え品を替え、はい、それぞれみんなが力を入れて、はい、アイデアを入れてやってるけども、はいもう期間限定もあるし、はい、1,2 年で終わっていくやつもあるし、はい、もうその新陳代謝でやっていかないと持たないんですよ、はい、その代わり定番のチキンラーメンとか、うん、札幌一番とか、はい、チャルメラとかえあのワンタン麺です、はい、僕のああいう定番のとこはやっぱり強いレギュラーメンバーちゃんとおって、はい、なおかつそれでもいろいろやっていくやってると、うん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 、あの UFO ってあるじゃないですかキソバの UFO、はい、あれで一回賢いなと思ったのが、うん一時からね UFO の, あの上のところにね、うん、太麺って書き出したんですよ。そうね。でね、うん、太麺やと思って買うじゃないですか。はいはいはい。どうして太麺違うんですか。違う。いやなんで太麺やじゃあなんで太麺って書いてある。多分、うん、まあわかんない。ごめんなさい本当に間違ってる可能性がありますけれども間違ってると思う。間違う。あのね太麺じゃないんですよ本当に。まあ言われてみればぐらいなんですよ。じゃあ太麺って書いたの太麺って書いた方が売れるから書けっていうことで書いたんですかだと思うんですよ多分、はいはいはい、だあれ間違ってたらすいませんお前返す返すあの間違ってたら怒られますよ太麺って書いてるけど太麺に書いてなかったんですよ僕はね個人の意見です、はい、いやこれね、はい、ほらあの UFO って、はい、あれ結構古いじゃないですか、はい、で定番じゃん定番今もずっとね、はいだそれに対抗して一平ちゃんとかいろいろ出てきたじゃん、はい、で一平ちゃんも定番になりましたよね、はいはい、だから UFO 派か一平ちゃん派かみたいなあるやんか、はい、それはどっちなの丸派か四角派かみたいなあ私はまあ UFO ですねあそれでいくと行くとで、もう一つ、うんペヤングペヤングね先生はじゃあ一平ちゃん、うんUFO、うん、ペヤングこれはどうやったらもう僕はペヤングなんだけど なんでかというと、はい、あのちょっと駄菓子っぽいでしょあの味っていうのがチープというか、はい、あのいい意味で、うん、だからあの特徴があるんですよ、うん、あの一平ちゃんも UFO も美味しいけど美味しい、はい、どちらも美味しいということで、うん、もう一括りなんです俺からしたら、はい、どっちも美味しいもう美味しいのは当たり前なんです当たり前なんですよ、はい、でもペヤングっていうのは確かに美味しいんだけど、うん、それだけじゃなくって懐かしいとか、はい、なんかこうあねお祭りでこう、うん、なんか出てきた出てきて食べるじゃないですか、はい、あんな感じというかあの荒削り感って確かにありますよね、うん、そうなんですよなんかソースもあれわざとですか ね, そうねちょっと薄めですよねそうなんですよ、はい、で薄めやしあそうそうその通りなんですよ、はい、ちょっと薄いんですよ、はい、一平ちゃんも UFO も濃いやんか濃いなんかまあドロッと売りにソースの、ねはい、味で食べさすやんかペヤング麺の味で食べさすんだよね、はい、あそうか麺で言ってるんですね、うん、あ、うんうん、それは僕はもうそれで先生ペヤング好きですか、はいはい、じゃあ僕はインスタント焼きそばで言えば一番美味しいと僕は思うのがそのかまいたちの濱家が食べた好きですね濱家さん日清焼きそばをまあ普通に作るんですよ普通に作るあの袋のやつですか袋のやつ袋麺普通に作るのほんでキャベツを千切りにしとくんですよ結構千切りでやるんですよ結構細かめにはいでそれにマヨネーズガーかけてこうあの和えるんです和える、はい、で出来上がったその日清焼きそばの上に乗っけるそのままあ、乗っける混ぜんじゃなくて乗っける、はい、で、はい、追いマヨとか追いソースとかやって、はい、で食べるんですよ、はい、だからもうベラボーに美味しいあれってあんまり具入ってないじゃないですか、うんうん、逆にだからそれがもう相まってそうなんでね、はい、普通はちょっとキャベツ切ったやつをちょっと、はい、入れて焼きそばとあれして、はい、ちょっと熱入れてと思うでしょ、はい、それやるとダメなんですよもう生のやつをマヨネーズであえて乗っけるでその焼きそばの温かみで若干こうキャベツがしんなりになるぐらいのレベルでそうかキャベツも炒めないんですもんね、うん、炒めないここがポイントですわ炒めない炒めそうなもんですかね、うん、あそうそう普通そうでしょそうじゃない炒めたり湯がいたりしそうやんか、はい、それをせずに生でやるっていうのあ
そういうことも、はい、あの浜井さんそういうことされてるんですね。だってそれ、で先生真似してやったら美味しい。美味しい、本当美味しい。またね、皆さんやってください、はい、やってください、はい、今後もねちょっと、あのこういうお菓子の話とか、はいね、はい、いろいろあの知りたいと思ってますので、コメント欄にねぜひあの、うん、このお菓子について語ってくれということとか、あ、ね、あ、今日私がこういろいろ言うたでしょ、うん、間違ってそうなことも、まあ、まあ、まあ間違ってないと思うけど、そういう、はい、あのご意見とか正しい訂正とかも ねいただいて、うんちくとかぜひ教えてください、はい、お願いします、はい、ということでまた明日。Stays the same.